世界はあなたの背骨でできている。開運背骨ポキポキ。さあ今日もね、背骨を整えて運気やる気元気を上げていきましょう。京都伏見の大亀谷清水接骨院の清水智弘です。ポキ友先生と呼んでください。よろしくお願いします。さあ今日はですね、いびきとですね、睡眠のいびきで悩んでいる方に朗報でございます。いびきのですね、整える背骨のお話とかですね、整え方のお話をしていこうと思います。さあいびきといえばですね、やっぱり一番ですね、迷惑なのがですね、家族とかですね、一緒に寝てる方にとってはね、大迷惑なんですよ。なのでね、いびきを改善したい方は、今日ぜひですね、皆様の大事な方にもね、届けてほしいなと思います。ぜひ高評価お願いします。さあ、いびきということでですね、やっぱいろんないびきがありますけども、要はですね、鼻のいびきっていういびきと、あとは口のね、っていういびきとね、大きく分けて2つあるんですが、両方ともですね、ちゃんと体の中に酸素がね、入りにくいという現象が起きてしまいますので、寝てる間もですね、ちゃんとね、レム睡眠とノンレム睡眠にも、1、2、3というですね、深い睡眠があるんですけど、そこに行き着く間もなくですね、また浅い眠りのね、周期を繰り返してしまって、脳に酸素がいかない、出るべきホルモンが出ないということとか、少なかったりして、朝の目覚めがですね、あまり良くないというふうにつながっていく方が、いびきで悩んでいる方多いですね。で、あとはですね、よく眠れないとか、いびきかいちゃう方のですね、やはり特徴としては、肥満になってしまう、それからですね、アングリーですね、怒ってしまう感じの方が多いとかですね、せかせかしてしまうとかですね、交感神経が優位になってしまう方が多いので、これを続けていくとどうですかね、人生にとってプラスかマイナスかっていうと、マイナスなんではないでしょうか。はい。で、ここから本当真剣な話ですけども、いびきがですね、睡眠時無呼吸症候群につながったりとか、先ほど言った体の感情とか、肥満とかですね、健康寿命に関わってきてね、要は病気をするような状況がですね、可能性を増やしてしまうということなので、そう考えるとね、やはりいびきを治すための、改善するためのですね、施策を取った方がいいと思います。はい。ではどうやって整えるかっていう話なんですけども、いびきはですね、非常に簡単でございます。要はね、体の骨格を整えてあげると、酸素がしっかり入ってきやすくなるということをね、通じてあげると、背骨というものがあって、で背骨のですね、腰から背中から首から頭からですね、どこをアプローチしたらいいかというとですね、やはり呼吸をするために大事なのはですね、吸うということね、吸うこと、吸う。で、はーっと吐くこと、吸うと吐く。で、人間はね、おぎゃーと生まれて、最後は息を引き取る。出して死ぬというふうになっているので、初めはね、おぎゃーと出して、最後は吸って死んでいくんですね。なので、毎日生まれ変わるという気持ちを持ってですね、やっぱり、はーっと出すことと吸うことの循環をするための必要な背骨がですね、実は首の上にあります。頸椎のね、1番目、2番目にですね、副交感神経が優位に働くところがあるので、ここを調整してあげて、しっかり酸素が入ってきやすい状況を作ってあげるとですね、寝ながらも酸素が入ってきます。で、よくね、多いのが、口をね、寝るときに上向くとですね、このベルの奥、下の根っこがですね、詰まってしまったりとか、さらに奥の部分の首のこの神経が固まってですね、いびきがかいてしまう、ってしまってるね、方も多い中、やはりこの酸素が入る、いい背骨ができる、いい姿勢が作られることによって、やっぱりね、鼻からの呼吸がしやすくなります。ね、先ほど言った鼻のいびきというのはですね、まだこんな感じで可愛いんですよ。ちゃんとね、んがーって言ってますけども、ちゃんと酸素は入ります。一方、口呼吸で睡眠してガーって寝てしまっている方はですね、やっぱり程度が良くないんじゃないかなと。大事なことはね、そのレム睡眠、ノンレム睡眠に入って、脳波をデルタ波まで入れてあげること、深い睡眠まで入れてあげることが、健康ですね。痩せる体質、ダイエット体質、絞った体質、それから幸せホルモンが出るとか、満たされているホルモンが出るとか、要は人生の健康寿命を伸ばすための方法としてはね、すごく睡眠大事なので、ぜひですね、困っている方は、この頸椎のね、首の上、この生え際、この辺をですね、本当はね、こうやって調整してアジャストメントしてあげるのが一番いいですけども、それができない環境であればですね、やはりその辺の周辺をね、こうやってマッサージしてあげてもいいし、こうやって背骨をね、こうつまんで、この首の2番目なんかつまめますからね、頸椎2番。ここにポコッと出てる骨があると思いますけども、そこをしっかりつまんであげて、グイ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 ってやってあげるとですね、意外とほぐれたりするので、寝る前とかにぜひやっていただきたいなというふうに思います。はい。ということで今日は睡眠の中でいびきに悩んでいる方にですね、朗報、この背骨を整えろという話をしました。ぜひ高評価よろしくお願いします。そしてですね、当院の大亀大清水接骨院の方では、この背骨をね、整える、今日の話があった首の上を整えてあげて、
睡眠のいびきをサポートしてあげる方法とですね、睡眠をアプローチしてあげる、睡眠の回復をアプローチするですね、こういったウォットを使ったね、施術なんかも一緒にさせていただいてますんで、ぜひですね、このウォット体験してない方はね、ウォットとカイロプラクティック背骨ポキポキでですね、両方の流れと巡りをですね、良くしていくように作っていきましょう。はい、ということで今日も一日楽しいことだらけだ。よっしゃい。いびきはない方がいい。YouTube を最後までご覧いただきまして誠にありがとうございます。YouTube 以外にも Voicy という音声プラットフォームで毎朝7時超健康情報をまき散らす配信をしてますのでフォローよろしくお願いします。その他 SNS でもたくさんの情報を配信してます。秘伝のボキボキ&繁盛集客をしたいあなた、治療可能あなたへ、トモカイロプラクティックスクールの公式 LINE へ登録、そして7大特典と今なら無料コンサルがついてるよー。